はい、海にもウサギがいるということを皆さんご存知でしょうか。私がそれを知ったのは20年前ですね。ちょうど本当に20年前、サーフショップの店長さんがですね、そんなこと言ってました。海の方を見ながらですね、あー、ウサギ飛んでるねって、で、何を言ってるんだと思いましたけれども、もう本当にその数秒後、もう何のことはないと。波がですね、風の影響でこう白く立っていて、それがウサギが飛んでるように見えるんだなと、すぐ分かりましたね。理由を、聞くまでもなく、もともとは漁師さんが使っていた言葉のようですね。で、私の周りのサーファーの方、先輩方もですね、あんまりそのウサギが飛んでるっていう表現は、聞かない、言ってないような感じがしますね。私の知らないところでというか、タイミングによっては多分言ってるのかもしれませんけれども、私は聞いてないだけで、で、今日なんかふとそんなことを思いました。朝の段階でですね、はそんなに風も強くなくて、ちなみにですね、温床はですね、沖から岸に向かってくる風がだいぶ強まってきました。それに伴う、それによるものですね。ウサギはどれくらいでしょうかね、体感で3メーターから時には5メーターくらい、吹いているように思えますね。海上はまたちょっとどれくらいかはちょっと分かりませんけれども、今私がいるところではそれくらい吹いてますね。そのおかげでというか、そのせいでというかで、波は本当にぐちゃぐちゃですね。ですので、車運転してですね、ふとこう海を見てウサギが飛んでいたら、今日はちょっと風が強くて、あんまり波質も期待できないなっていう、こともふと考えることもありますけどもね。今日そんなことを思い出して、記録をしてみました。ということで以上。